はい、どうも横浜イカサロンの藤森です。本日もお越しいただきましてありがとうございます。さあ今日はね、実況対局ということで第5回のオンライン碁大会の様子をね、一曲まずはお送りしていきたいと思います。さあ今回のね、オンライン碁大会にも本当にたくさんの方にお申し込みいただきまして誠にありがとうございます。まあ水曜日にですね、横塚力プロがね、夜7時からねライブ配信で寄付添削ということで9曲ほどねお送りするわけですけども、私の方でもですね5曲、今回ねお送りしていきたいなと思いまして、まずその1曲目ということで今回やっていきたいと思います。さあ今回の対戦はですね、有段者クラスの初段の子対初段の子ということで、実はこちらね、どちらも小学生の男の子と女の子の試合ということになりましてね、第1回からお二人ともね出ていただいているということで、私も非常にこの視点見るのがね楽しみですので、今回ね皆さんと一緒に観戦していきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。さあ今回ね、まず黒番の方がさらちゃん、もうたくさんね出ていただいている、最終点に1回目から出ていただいているんでね、もう思い切ってねちゃん付けでね呼ばせていただけたらと思うわけですけども、サラ2014ちゃんですね、オーストラリアに住む女の子というところになります。そして白番がソウキくん、こちらもね本当にもうよくね、実はパーソナル指導なんかでも個別指導もしているね、男の子ということで、2人の真剣に打ったね一戦見させていただきたいと思います。さあまずはね、黒のサラちゃんが3連星、そして白のソウキくんが両小目からの締まりということで、まずはねいいですね。でこちら4連星に仕掛けていきました。さあここで隅に入りまして、右上ね33から、これもいいですね、この両方開いている形にはこの33急所になりますから、これも素晴らしいと思います。まずはこちら、定石の進行、まあどちらも不満がないぞというところでしょうか。さあここで付け伸びからの、付け伸び定石いいですね。でここも開いて、しっかりとね、両者、いい形で立ち上がり打ててるんじゃないのかなと思います。さあここで黒がね、曲がっていきましたね。このでもね、まあ最新戦法と言っていいでしょう。これもね AI が出る前はね、ちょっとこう相手を固めてしまってもったいないぞなんていうことでね、まあ一般的にはこういうところに打っていたわけですけども、ただこれね押しはなかなかねある手なんですよこれ。一昔前だったら怒られそうな手なんですけど、これはねなかなかいい手だというところになるわけですね。ただここでね、実戦前ここをしっかり守ったんですけども、ここでおすすめはもうぐいぐい押していってしまう、これ非常におすすめ戦法というところになります。これでですね、ここ要はね出切りがちょっと怖いから、まあ、A と守る手、これもねもちろん本格的な一手というところになるんですけど、ただね、ちょっとこの押しとの相性があまり良くない、打つのであればもう黙って最初からなんかこんな風に守っておくで、後にこういうね、逆にこういうとこ、まあもちろんね締まりも大きいんですけども、後々に逆に挟みつけとか、まあ、こういったところからですね、さらに相手をぺしゃんこにする手を見ている方が、まあ筋が良さそうな感じがするわけですね。なのでまあ守るならすぐ黙って守るし、まあ押してった以上はどんどん押していく手、おすすめになります。これ出て切ってくるのはですね、まあここの押しがある関係で、白もここの切りがね重大な弱点があるわけですよね。ですから例えばこの場合ですと、まあ下がりを打って次切るぞということで守らせてから当たりしてね、取っていくような手で、これで白はまあちょっと逃げにくい形かなというところになりますんで、出切りに対しても十分に、黒は戦えるぞということが言えるわけですね。まあ例えばこんな風にコスんでね、逃げてきても下がっておいて、まあ、こんな風にね、来ましても、これも十分取ることができます。まあ割り込んだり当てたりね、あると思いますけども、もう一歩一歩こんな風に打っててもですね、ちょっとこれは白さんが逃げれない形になります。例えばこんな風に当てても、繋いで、こちらね、次当たりでもう取られちゃいますから、まあ頑張ってきてもですね、これ放り込みが一回手筋で、相手をこの1の1、端っこに持ってくることで、ダメ詰まりにすることができますね。ここで下がっておけば、詰めてきても、先に当たりと取ることができます。はい、ということで、まあ、すぐにですね守らなくてもなんとか出切りに対してもね、十分戦えるんじゃないかなということで、押していくとですね、例えばこんな風に来ればもうグイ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 ってですね、まあ、下辺の白模様よりも右辺の黒模様が大きいぞという主張ができるわけですね。はい、ということで、ここ押していくのはね一つおすすめというところになります。でここの時に、白もねすごくいい手打ちました。逆に今度は、黒がここ守ったんで、白がね実戦ここに打ったんです。これ素晴らしい手でしたね。そう、これぞザ模様の接点というところで、両ゲーマ逃すべからずなんてね格言がありますけど、まさにそういったところ、ここに打つことで下辺の白模様を広げながら右辺の黒模様を制限するということで、とてもいいんですね。でさっきこう押してった図に比べると、もちろんこんな風に打てば黒の模様もね右辺があるように見えるんですけども、例えばさらに桂馬しておいて、今度はですね黒のまあ模様も大きいけど白もかなり大きいんです。例えばこんな風に来ればもうそれこそグイグイ押していってしまってですね、こんな風になると
どちらが大きいですかね、これはね。まあこんな風に言ったらね、いつまで行ったらいいのってね感じがすると思うんですけど、これは白としてはね、もうグイグイ行っちゃっていいです。例えばこうなれば、まあ、右辺にも全然負けない、これはやっぱ白の方がちょっと大きいなという感じがするわけですね。ですから黒としてもちょっとこのままの囲い合いは怖いぞということでかかっていった。これもまたいいですね。うん、素晴らしいです。両者ともにね、うん、しっかりとこの形勢もね分かりながら布石をね打っているなという感じがしますね。さあそこで、今度はカッカリに対して、うん、コスミもね、これも非常にねいい手ですね。で開きまして、うん、これももちろんいい手になります。さあここで、コスミつけに立ちまして、うん、でここで白が、まあ、じっくりとね下がりましたね。でこの時に黒のまたね、サラちゃんいい手打ちました。ここね下がられるとなんとなくこうね次入ってきそうだから受けたくなるんですけども、受けるとこれね詰められてしまって、やはりここの黒にプレッシャーを与えられながら、やはり下辺からのこの模様をぐーっとね大きくされてしまいますから、これは嫌なんですよ。うん、なのでここで A とね二間開きにした。これまたとてもいい手ですね。素晴らしい手だと思います。ですから白としてもですね、これもしあの黙ってここで詰めてしまうのもあったのかなという印象ありますね。うん、ここちょっとなんかね斜め怖いようですけども、実はねこう来ても繋いでおいて、まあなんか切りとかにはもちろんこうもうググッとね取ることができますので、まあソキ君としてもね、黙ってこっちから詰める手もおすすめだったかなという感じがしますね。私だったらちょっとこっちから打ってみたくなる、そんなところになります。はい、なのでまあただこれサラちゃんの返しもね良かったですね。ここでね開いていきましたね。さあここで次どうするかなっていうところでまた難しいんですけどもね、行っていってこれ布石も難しいんですけど、ここもじっくりね、うん、これもいいと思います。やはり黒から今度は何ですかね、例えばこういうとこ打ってしまうと今度はこうね、やって黒の模様も大きい。さっきはこんな風にね、グイグイ行っていいよなんて言いましたけど、今度ここに黒が割ってることで白の模様より黒の模様が大きいぞということも言えますんで、まあ相手から打つ手はね自分にとってもいいところということで打ち返した。これもなかなかの一手ですね。さあここで黒はどうするか。そこでうん、まあ天元に打ちましたね。白模様を消しながら、まあ今度こっち側も含めてね、大きくしていこうかなと、そんな感じの一手ですね。うん、でこのように打ちまして、うんうん、なるほど。でここで白がねこっちから行きましたね。うん、ここでねちょっと私としては気になるところがありまして、うん、白としてはもちろんここの黒模様がちょっと今度大きくなってきたぞということで打ったと思うんですね。うん、それも素晴らしいんです。うん、確かにここはかなり大きくなってきたんで、ただこの時に私だったらですね、なんかこの下辺の白模様もやっぱ大きいので、やはり先ほどと同じように自分の模様を広げながら相手の模様を消すっていうのがね大体いい手なんです。こちらの手っていうのはなんとなく黒模様は消してるけど、まあ、白の模様はあんまりできないかなという感じがするので、私でしたらねこっちからちょっと打ってみたいかなという感じがします。今度はこれこんな風になればですね、黒のこの模様を消しながらさらに下辺の白模様も広げるぞという感じがしますね。なので大体5ではこのね意味合いが2つある手っていい手なんですね。自分を強くしながら相手を弱くするとか、相手の模様を消しながら自分の模様も大きくする、こんな風にね一石二鳥の手ということになるので、こっちからこの模様を消していくというのをねちょっと打ってみたかったのかなと、そんな印象もありますね。はい、で実戦このように行きまして、うん、でこう行きましてね、でここになって、うん、で下辺もね、あで右辺もね大きくしながらというところで、でここで、うん、こちら詰めまして、さあこの辺りからね非常に難しいところです。さあ右辺はねある程度大きいんですけど、下辺が今度ね大きくならないようにちょっと注意していきたいというところで、どこに打つかなというところですが、うん、ここでねまあ非常に難しいんです。この辺もうね、感覚的なところになってくるのでかなり難しいんですけどもね、なんか下辺の方ねちょっとふわふわっと、まあ、例えばこの辺りでもね、なんか入ってみても面白いのかなと思いますね。またもう思い切ってこういうツケとかでね、深く入っていくというところもありますかね。実戦はここでこちらに打ったんですけども、さあここで白もね、じっくりとねここ竹筆でねちょっとつながるような手でね打ちましたね。ただここ実はもうまあお互いに強いんですよ。この辺ある意味ではねやっぱ白のダメズマを狙ってるなという感じで、非常に強い感じを受けるんですが、例えばこれもうこんな風に打っちゃってですね、多分この辺りがね白は嫌だったんだろうなという感じがします。で取っても当てて、でここつなぐとこんな風に来られてダメ詰まりで非常にね全体が弱くなる。例えばそれこそこう打っても当たり当たりでなんか取られちゃいそうですよねこれね白ね、なのでこの辺りが非常に怖かったというところになると思うんですが、実はですねこの辺というのは、まあ、ちょっともし心配だったらこの辺を一回打ってね右辺入るぞなんてやってみて、それからこういうとこ打っちゃってもよかったかもしれません。で放り込んできたらどうするんだとちょっと思うんですけども、これねもう
上げちゃってもいいです。この辺例えばこんな風に打っておいて、ここでねもちろんこうとか打つとここの3つが打って返して取られちゃうんですけど、ただ下辺の白地がかなり大きくまとめられましたので、このぐらいで実は白としてはこの辺ねちょっと黒にポロポロっと取られちゃうんですけど、ほっといて大場に打っちゃってもこれは実は白がね得した分かれというところになるんですね。これまあ3つ取られるんですけど、まあもともとこの辺結構ね黒強いとこでこの辺の地はありましたので、下辺がこうふわふわっとね、地がねまとまった形になりますと、白としてもこれで十分、お釣りが来る展開になるのかなと思いますね。はい、なのでこの辺両者ちょっと3つを軽く見る、そんな展開が少しね考えられたのかなという感じもしますね。はい、で実戦このように行きまして、で下辺をねちょっと囲っていって、でここでこう行きましてね、で結果としては、まあ、少し下辺もね大きくなってきてということで、この後もねまだまだ難しいんですけども、まあ、最終的には、白の、早期くんが、6目半勝ちというところで、まあ、盤面が事故だったっていうことですね。これ初段対初段なんで、まあ、込みが6目半ありますんで、まあ、盤面非常にいい勝負というところ、事故だったというところで込みの分ということになりましたね。はい、ということで、でも両者本当に布石からねこの形勢判断も含めてね非常に難しい局だったんですけども、非常にもう石の形とかも良くなってるし、本当第1回からね2人の碁はね十分にこう見させてもらってるんですけども、着実にこのね創意工夫が出てきてね非常にいい形で打てるようになってきてるなという感じがします。あとは今回だとやはりこの捨て石の感覚っていうのもね、少し真ん中辺両者ともにその辺がつくと、さらにねここからね2人ともまあ初段だからなかなかこうもしかしたらねもっと強くなりたいけどなかなかね段が上がらないななんて思ってるかもしれません。ただ初段っていうのは本当にみんなの目標でありね、非常にこのレベルの高い、ところでの対局というところになりますから、もう一歩この先どうやったらもう一目強くなるかなってなると、やっぱりそろそろ捨て石の感覚、こういうね、真ん中の石取られてもこう囲っちゃう手が大きいなとかね、そういったところつくと2人ともさらにここからね、ぐっと一歩二歩上達することができるんじゃないかなと、そんな風にも思っております。ただまあ本当にねいい試合見せてくれてますんで、この調子で2人には、頑張って、いい碁ね見せていただければ私としてもね嬉しいなという感じがいたします。はい、ということでじゃあ今回ね、この辺りにしていきたいと思います。はい、ということで最後にね、お二人のこれからの活躍、記念いたしまして、こんなところにしたいと思います。はい、ということで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。毎日ねいろいろな動画上げておりますので、ぜひともチャンネル登録並びに高評価よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。